新学期がスタート。気分新たにリフレッシュする季節。私も初心に帰って元気に山がある。3776タンモメンも初心に帰って本来の姿でいます。あれが3776タンモメンの本来の役割だったりするのかな。おや、ウグイスですね。3月にはまだうまく鳴けなかったウグイスも4月にはホーホケキョと歌えるようになってますね。春真っ盛りですね。あれ、アマガエル、こんな時間に鳴いてる？こんな場所で？まっすぐ雨が降るのかも。わあ、びっくりした。アマガエルは繁殖期以外にも低気圧が近づくと鳴き出すんだ。他のカエルにはないアマ鳴きという習性で、名前の由来にもなってるよ。そうなんだ。でも雨降ってもらうと困るな。ところで、そんな大きな姿で目立たないの？大丈夫。みんな春の霞だと思ってるからさ。それに妖怪は見える人にしか見えないからね。そうだったね。それはともかく、そんなアマガエルやウグイスの声がたっぷり聞ける4月にぴったりの曲があるんだよね。そう、大時期に入っているうずき4拍子へ登場。どうぞ。ねえ、うし、とら、う、たつ、み、うま、ひつじ、さる、とり、いぬ、い。ねえ、うし、とら、う、たつ、み、うま、ひつじ、さる、とり、いぬ、い。ねえ、うし、とら、う、たつ、み、うま、ひつじ、さる、とり、いぬ、い。4,769 段もね。
ち5月生まれよ君は知ってる今はまだ生まれてはいない知ってた馬、羊、猿、鳥、犬、いい。